どう？ちょっとスタイルのやつは遅れ着を作りました。本当になんかね、さあ、足の長い遅れ着はどこ行ったんだよ。でもマジで悩んでんだよね、ボブにしようか。でも悪くないと思うけど。もうこれどう？おお、だってねえ、それはさ、違うじゃん。でもさ、ずっと短かったよね、ノエルも。うん、だから伸ばして、短くして、伸ばして、短くしての繰り返しだから、まあ、短いのはさ、こっから徐々に徐々にだからさ、印象あるじゃん。長いのはもうこの辺になったらさ、割とすぐにさ、切りなくなっちゃうから、うん、あんま長い期間ないんだけど。で、どう思う？必須。ああ、でも顔ちっちゃい、そっちの方が見える。顔ちっちゃい、迷う。たださ、いざ切ってさ、ここの髪の毛がさ、こんなストーンでさ、この毛量でさ、済むわけじゃないじゃん。もっとこんなんかもしれないじゃん。薄いてもらったらいいんじゃないの。安いても結局なんか銀座のまま感出るな夜のな。でもこんなにボリューム出るかもしれないじゃん。このボリュームで終わればいいんだけど。幼くなるね。めっちゃ幼い。ベントと同じぐらいになっちゃう。でも一回切ってみようかな。リアと一緒に伸ばすから髪の毛。でも一回このぐらいにしたいんだよね。リアも短いし。お、高校生っぽいよ、すげえ。いいじゃん。あ、いいじゃん。やんなよ。本当。一回このぐらいにして、来年の夏では切ろうかな。来年の夏？失恋してから切んなよ。そこまでさ、なんか来年の夏も伸ばしちゃったら、もっと切りたくなくなってきちゃうよ。兄貴がここでもう、バシッと。今切ったらね、寒いんだよ。ヒアルドネーションやろ。え、冬の方がヒアルドネーション今やったらさ、ポーズはもう。冬の方がさ、ショート可愛いかもね。マジで？うん。まあ今年の冬に切ろうかなって思ってた。今年の11月、12月。え、どう？ちょっと見せてくる。チビたちに意見求めに行ってもしょうがない。ヒスがそれぐらいにするんだったら、もうちょっと顎ラインまで切ってみようかな。一回。どう？どう？いいと思うけど。長い方がでも似合ってんだよな。こういう時男って難しいよな。あの、なんだ、可愛いと思う。だって共感したらいいと思う。さすがです。なんかさ、気が痛みすぎてるから、もう今後一切ブリーチしないっていう誓いを自分に交わした上で切ってさ、髪の毛育毛したいの。みんなお腹空いてるのに何も動かないけどお腹は空いてる。じゃ、だからこうなった時が困る。あ、いいよ、いいよ。こうなんかさ、違う、ボリュームがさ、うん、出てしまった時、この重たい感じの。もういいよ、いいよもうこの話し合いになってきた人やん。おう、いいよ、いいよ、いいいいいい、どうせどうせ、よっしゃ、いかんバーってなってさお前、いいって言ったよなって言い出したら、うなみしないでね、だからね、それかさ、ちょっとウルフにしてみようか。いい、いいと思うよどう思う、ヒス？いいと思う。でも、なんか髪の毛ってウルフできるの？できるよ。でもなんかさ、こうクラゲみたいなのは嫌なの。え、だからここが、うん、上にボブが乗っかってるみたいなウルフ。ご飯、ご飯食べに来ただけなのにし、よし、決めた。ノーはもう決めない。ヒスが切るなら切る、切らないなら切らない。汚いなさあ、しよう、もっと、うん、じゃあヨセさんが決断していつ切るかは新学期。あ、オッケー。いきなり短くなっていくっていう。あ、で、あ、誰あの子、うん、いいじゃん。でもブリーチそんな残ってないの。すごい髪型トークが続く。ご飯でしょ。お腹すいた。兄ちゃん頼んだ。いや、俺何もわからんから頼むで。確かにブリーチないの、内側ここ。うんうん。でもなんか
に直毛で生まれたかったね。生まれながらにちょっと金かかりすぎてるわ。ピクルなるさ、直毛しちゃダメだわ。なんかそのままちょっと貫きたかった。なんかいや、難しいよ。でも俺逆にパーマかけないと大変だもん。直毛だからとんでもない。女の子だったらなんか静電気でひっついたみたいな感じ、爆発してる。あ、逆に。じゃあ男の子だからさ、こうなんないからこう生える。そういうこと。だったらヒゲですらこう生えてんだから前に。本当だ。俺ヒゲ、顎のさ毛がさ前に生えるから。前に生えてんだけど。本当だ。強すぎる。俺これ踏んでダッてなったことあるもん。マジやばいからこのヒゲ。それは面白すぎる。みなこさんが途中まで作っていってくれたご飯、今日は変わったメンバーですね。今日はみなこさんがいらっしゃらないのでこのメンツになっております。タイムオーバーで。じゃあ作りかけていったってことか。はい。これおにぎり作れってこと。これなんかさ、俺見たことあるけどさ、この場で丸めて食べてたよ。え？でもチビがいるからもう難しいっちゃ難しいよな。うわっ、最高にうまそう。あ、出た出た。プルプルだね。これ何作ってたんですか？コッサム。コッサム。コッサムっていうなんかサムギョプサルのお肉を焼いたんじゃなくて、うん、茹でたバージョンみたいな感じらしいっす。作るだけ作って美奈子さんじゃ食べれないんだね。そうなんですよ。すげえ美味しそうじゃない？うん、美味しそうだけど、すっごいぶっとくなっちゃった。なんで先に言わないかな。どうした？汁を切ってって書いてあったのにさ、忘れてた。先生、この箸食べる？食べたい。ほうれん草で連絡相談です。ヌエルさん、我のことをほうれん草と呼んでる。違った。レタスに包んでる。これ翡翠の部、スプーンの部、味見チーム。味見ね、感じです。美奈子さんの味見の量に関してコメントあんだけどさ、娘さんから見てどう？まあ、あれは味見っていうか、なんかそこでご飯済ませちゃおうっていう気持ちがあると思います。あれは絶対に。大きいのに変えてあげたい。爆弾みたいになっちゃった。さ、でかすぎん。うん、うまっ。味噌が美味しい。うん、すごい食べてるよ、お姉ちゃん。見て、見してあげて、そのサイズ。ボールぐらいあるから。茹でてるから、余分の油がなくて、油っこくなくて美味しい。食べやすいです。サムギョプサルよりこっちの方が好きかもしれない。うーん、見てみ、バリうまそうだから。肉、うん、これが美味しいんだ。うん、うん、美味すぎ、美味すぎ。お母さんそっくりだぞ、今の顔。手伝います、兄貴。美味しそうじゃない？どうした？ケンカしたの？おいで、おいで、おいで、おいで。
ナイスお兄ちゃん。リアのあの泣き方ずっと変わんないよね。あーっていうやつ最後に。もう焼いてあるよ。これそう、もう茹でてあるよ。茹でるってわかる？うん。わかんない？わかる。わかる？嘘だね。ここに茹でてる。熱いかも。ぬるい。ぬるい。二人とも同じ顔。ほら、ご飯作ってんの今。だからね。本当だ。食べたい？おにぎり。食べたいね。もうすぐできるから待っててね。いや、こちゃん。痛いよ。これは何ですか？ニラですか？はい。ニラじゃないですね。小ネギですか？そう、多分万能ネギかなって万能ネギですね。万能ネギのここってあんま食べたことない。このサイズでやってるわ。弁当も乗っかってみるよ、たまには。何？そんな。弁当はあっくんが目当て。いらん、または肉。あ、肉？これでいいの？うん、これ食べてからね。あ、おいしい。たくあんがいい。お肉食べる人。はい。なんか入れる？小雪入れる？何か。お父様？本当に？なんか食べてた下で。うん。え？はよ。パン食べた。これは？これ入れるね。何？味付けする感じだから。こっちはいらない？小雪入れるやつ。なんか入れる？これさ、ちょっと舐めてみてどう？ちょっと辛い？どうだった？全然辛くない。あ、全然？じゃあちょっと入れるね。はい、どうぞ。こっちから食べて。これ食べる？これ？食べたい？いや、わかんない。キムチとか入れんのこれ。サムギョプサルの茹でた感じよ。こういうのでも一口が美味しいって言うじゃん。でも普段は一口なんだわ。見て。これはちょっと無理だ。いやいやいや。奥行きが怪しいやん。うまいじゃん。どうですか、しおんくん。うん、すごく大葉の香りが美味しいです。求めてないやつ。求めてないの来たわ。しかも香りが美味しいで。もう味を感じて。うめえ。アクセント、アクセントがすごいいい。大葉の。美味しい？辛くなかったタレ。
最近ホラー映画でああいう感じで人を食べてるあれ見たことある。悪いことしてるみたいな。リタ、うん、悪いことしてるみたいな食べ方してる。ごちそうさましたんだ。横から肉チラ見してる。おはようご飯。柔らかいでしょ。うん、めっちゃ柔らかい。見てみて。初ポッサムですか。初ポッサムです。でも食べやすい、本当にね。うん、肉ちょっと待って。これとお肉だけでいい。あとね、美味しかった。うん、あ、もやし、もやしももうちょっと。ウェットない。はい、いい。このままこうやってこう持ってれば。で、下から垂れないように気をつけてね。お腹いっぱい。うん。リア、ごちそうさまなの。うん、早っ。レント3つ目、そのサイズ。さっきのやつ、一気に食べれた。結構くるし、米が一口も食べれてない。なんか麺違うなと思って、免許したんだ。